はい、皆さんこんにちは。ハミツアップスターズターザンバオゾーです。そして長坂です。ヤコです。はい、よろしくお願いします。お願いします。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。お願いします。ということで、今日は超選定解放おすすめモンスター紹介。まあ今期間限定のミッションみたいなやつで、うん、もうもらえるはず、その期間限定のやつが、はい、これが11月14日までしか使えないんですよ。はい、あるんで、うん、まあ、それを誰に使おうかなって悩んでる人もいると思うんで、はい、まあ、そういった方にもおすすめの動画となっております。やった、はい、11月14日までとかちょうどコラボに使えなさそうですね。まあなんか来るとしたら、ね、これはね、うまく調整されてるんですよ。11月14日からコラボが来るっていう、はい、はい、そういうことで、はい、まあ、まずバランス型から、はい、見ていきたいと思います。はい、はい、まず、こいつを持っていたら絶対つけろ、絶対つけろ、これだね。まあまあ限定はね、はい、限定はね、まあ本当にあるんですよ。まあやっぱりエビス、うん、こっちは砲撃型の方もあるし、うん、うん、やっぱこうね、スライドできるやつは二度おいしいです。つけると二度おいしいので、はい、絶対つけてください。まあ砲撃の方が余ってそうだよね。そうだね、うん、まあこっちにつけてこっちで使うみたいな。まあね、スライドって言ってで、うん、スライドしたら、その挑戦権維持されるので、うん、はい、エビス絶対つけてください。よろしくお願いします。エビスは、はい、期待値しかない。で、まあこれね、ホマチ、はい、これも言っていいと思います。私は強いですね。これもスライド式ですし、両方使えるっていうのもありますし、うん、まあやっぱり火力、まあ、バランス型は本当にもう全員したいよね。まあ全員したいですね、うん、本当属性キラーもらえるみたいなもんなんで、うん、やっぱ してるかしてないかで相当違う、うん、うん、恩恵が、まあエリミネーター運極にしてない方は小町いいんじゃないかなと思いますね、特に。うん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 、結構その、なんだろう、やっぱ俺小町結構いろんな、どこでも使えるなって思ってるんで、うんうん、俺はおすすめですね、かなり、うんうん、はい、そしてザドキエル。まあ天使シリーズは強いからね。天使シリーズはこの2人は行っていいかなって感じしますね、うん、乗ってたらまあ行きますね、うん、まあ、特にザドキはいいんじゃないかな、うん、はい、はい、まあそんな感じで、まあ限定はまあね、行くんすよ、うん、まあ限定はまあ全部行っていいですね、うん、限定は行くんすよ、まあ、これもだよまあ限定は全部おすすめなんで、限定行くのいいんじゃないですか。うん、他になんかいます？古文庫こいつ、こっちね。すいません、今でも実際使うとこ少ないんで、すいません、無理してすぐ行かなくていいですごめんなさい。まあでも余ってたらおすすめと、さっと出ちゃう。そうそうそう、余ってたらまあいいんじゃないかな。おすすめのやつね。他にはですね、そうですね、やっぱ限定に目いくな。まあでも、うん、あいつじゃない、イグノー適正のブラックリリーとか。ブラックリリーね、私も行っております。それはね、超バランスいかないとエレメントショット、エリア、外で倒せないんで、かなり条件厳しくなる、ね、そう、かなり条件厳しくなるんでこいつは超バランスマジでおすすめだと思う、うん、イグノーも終わってない人はこれ超バランスすると違うクエストになります、うん、イグノーね、運極終わってなかったら、うん、こいつはもう行っていいんじゃないかなと。これはもうこれを超バランスで1日で終わらせました、うん、だいぶ条件変わるんで、うん、身の盛り方とかね、これは超バランス確定じゃないかなと思いますね。超バランス保証で最強です。うん、であとはこのまあ古い人たちになってくるけれども、まあでも降臨系は全部行きたくない、一旦。そうですね、そうですね、なるほどな。降臨系で言うと、まあ、エリミネーターやったりアリアだったりだね、エリミネーター、だいぶ変わるんで、まあその結局、うん、超バランスの書とかやっぱり結構ありがたくもらえるやつとかは、うんうん、一旦豪絶キャラにいっとけば無駄しないかなっていう感はありますね、シレンダーで、うん、そうですね、そう、どっかしらに刺さってるんで、うん、あ、これじゃん。ああ、はい、お、そうですか、めっちゃいいっす。これは余ってたら行くとかなりいいと、うん、もう全然火力違います。ガチで26 で毎月使うキャラだからさ、うんうんうん、言っていいと思いますね、ガチで。ええ、あと俺が言ってるので言うとノストラ、うん、ノストラは言ってます、はい、でもこれって結構
光闇に使う時もあるから別に行かなくてもいいかもしれない。うん、うん、あと週末、うん、週末は強いね。まあ限定だしね。まあそれもイグノーではだいぶ大事になってくるわ、ね。また行ってる。そしてベンザイテも行ってるな。まあベンザイテもどっちもですね。うん、2回ベンザイテもどっちも行けるやつなんで行ってる。うん、それくらいか。うん。うん、あノンアルも行ってるわ。でももうノンアルはもう、まあ、強いけどね。うん、うん、今は優先度は高くないかなって感じですね。 あとパンドラ、パンドラ絶対行った方がいいっす。あ、いや絶対行った方がいいっていうのはちょっとあれかもしれないですけどまあ本当に使用感変わるんで間違いない。はい、パンドラおすすめです。私剣心とか剣心はバチクソありっす。あ剣心も行ってるわ、うん、剣心行った方がいいわ。属性キャラ持ってるやつは行った方がいいっすね。そうっすね、うん、相性いいんで、うん、っていうのもあるし、2倍から 1.2 倍だからね。EL よ実質。いや全然違いますから、うん、弊社に行ってください。まあ難しいところでも使うんでね、うん、さらに恩恵受けられそうなんで、うん、いいかな。まああとはエリザベスとか。エリザベスが、これか、まあ、28国特に。まあまだ使う人多いんじゃない、うん、苦労してるよって人はこれ最強エリザベスを作るだけでかなり楽になると。もう全然違います、はい、28で使う分には。まあこれも毎月やるコンテンツなんでエリザベス使うよって方は情報なさおすすめかな、うん。28のね、そのパーティー定まってなかったらもうエリザベスガーってやったらすごい楽になるっていう感じですね、うんうん。あ、バサラもね、まあ行ってください。まあ限定はプレイですね、はい、限定行ってください、うん。そう考えるとなんかいるかな。そう考えるとマジでバランス型やばいね。まあバランス型が一番数多いんで、うんうん、多分一番迷ってる人が多いとは思う、うんうん。まあやっぱ優先度的には限定から限定行って、でまあその運枠行ってって感じですかね。うん、そうだね、うんうん、はい。まああと良さそうなの使うキャラ、俺が使うで言うと、まあ大概もうそこら辺のキャラさもう古いからさ、うん、行かないよな。まあもうこの辺はね、うん、この辺はもう相当特定な条件下でじゃないと、うん、行かないですね。行かないで新しめなキャラになってくると思うんですよ。でもヘングレとかは普通にいいんじゃないかな。ヘングレは弱金はあるしね。そうですね。22で使うパターンで人も多分結構多いと思うんで、うんうんうん、そこではめちゃくちゃ楽になるんで、ヘングレは一つ今回使いやすいキャラじゃないかなと思います。うんうん、はい。火力高いモンスターに振るのがいいですよね。そうそうそう、で属性友情がついててみたいな、うんうんうん。殴りキャラにつけるのがおすすめと。うん。その辺かな、まあ。はい。もう普通に今回の椿とかも行って俺はいいと思うし、うん、椿はキラー、これさあ消せどでめっちゃ強かったわ。ああ、そうそうめちゃくちゃ強かったわ消せどで。ねこいつね超マイン M もらってんのマジでおかしいから、うん、すごいよね。すごい8ターンで SS も結構スピード感あっていいし、うん、あのガチであっちのなんだっけ進化の方の小町を食う性能してるなと思ってる。隠れ壊れ重進化、うん、こいつはようもらったなって感じ。頑張った。超マインの方が使いやすいってなった場合は、うんうん、もしかしたら食える可能性があると、うん、こっち使われる可能性の方が出てくるなと思ってて、うんうんうん、まあ地雷やっぱ最初から持ってるのはアドかなって。アドですね。そうこいつはちょっと前、まあ、最大火力は上だと思うけど、うんうんうん、使いやすさの面でやっぱ椿が使われるってシーンもありそうなんで、ね、まあ、キラーはさえ乗っちゃえば、まあ、小町をしのぐわけじゃないですか。しかもそうですね、まあ、なんでこいつもありかなと思ってるけど最近のだったら。なるほど。でコブもねコブたちでも実際2回22だから、まああれですね、もうちょい刺さるところが来てから行ってもいいかもしれない。とりあえず超バラの書はあと100枚欲しいですね。はい、まあ足りないんでね。パワー、はい、パワーはね、まずこいつかな。まあ、アンフェアは間違いないっすね。うん、こいつガチャベンだもん。そうですね、うん、パワーはやっぱその結構使いどころ難しいというか、恩恵感じるのが難しいというか、うん、のもあるから、
なかなか難しいですよね。うん、でも減速率、うん、最近使ってて感じますね。全然止まりが違うなっていう。結構やっぱ貫通に使った方が感じやすい。感じやすいと思う、反射よりは。だからアンフェアとかは今絶対使うし、持ってたら、うん、アンフェアとアンフェアはもうすぐ行くべきだろうね。あとはまあこれは俺は行ってほしい。ああ、俺も式部はおすすめ、行った方がいいと思うね。結局近畿29で使えるやつは行ってもいいかなって感じだね。まあ足の速さ大事だしね。めちゃくちゃ大事、めちゃくちゃいいです。パワー型って全然増えてないね。いや、パワー型やっぱりね、うん、そういうことなんですよ。虐げられてるんですよ。虐げられてるね。まあ少な、うん、強くなるかもしれないからさ、うん、これ全部モンスターだもんね。パワーの重心化の全部モンスターです、ね、ガチ。いや、スタッフなんですけれども、はい、モンスターパワー型がやっぱ一番なんかむずいんですよね。うん、まあ、そうですよね。まあ、早速やっぱあのフェアって言ったじゃないですか。うん、そのやっぱアンフェアみんながみんな持ってるわけでもないじゃないですか。うんうんうん、そうなってくるとガチャゲンになるじゃないですか。うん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 、そうするとね、困っちゃうんですよね。困っちゃうな。式部2体目行こうかと思っちゃってますもん。ああ、なんだろう、まあ、やっぱ出番の多い方のやつ見つけていくといいんじゃないかな。まあ、パスカルだったりとか、あとはライハアルファ、うん、ライブアルファ、うん、あたりは結構使うんで、あとオニャンコポンか、うん、オニャンコポン、うん、この辺は行っていいんじゃないかな。もうオニャンコはスライドもできるしね、うんうん、ここで振っちゃってスピードの方で使うっていうのもあれだから。なんで結構パワー型はそのなんだろう、モンスターの数に対して配布枚数が結構多いから、うん、もう行きたいと思った瞬間に行っていい気がするわ。うん、うん、それでもいいと思う。それで、うん、好きなやつ、好きなやつ。なんで信号絶あの木のやつが来るんで、ディビジョン行ってない人は今のうちに行っといた方がいいかもしれないです、うん、ディビジョン適正の可能性が高いと。そう、まだちょっと定かではないけど、この重力減速株のラインがめちゃくちゃ怪しいんで、うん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 、ディビジョンが今のところ刺さってるところがまあないじゃないですか、豪雪。まあ、そうですね、難しいところだよね。そうなので、ディビジョンに今このタイミングで行っとくのは賢いかもしれない、うん、ありなんじゃないですかね。ありがとうございます。ではスピード、やっぱね、バランスのせいでスピードちょっと肩身狭くなってきておりますが、はい、はい、まず限定モーセメタトロン、ここ、うん、ここと、特にメタは結構おすすめかな。うん、うん、ぜひこちら行ってください。あとはダウトは絶対行った方がいいと思う。ああ、行った方がいいです、うん、ダウトは確かに行きました。まあ、でも周回でなんか止まるの遅いのうざいわって人は行かなくていいと思うけど、うんうん、でも大概の人はダウト行っちゃっていいんじゃないかなって思ってますね、うんうんうん、まあ弱くなるってことはないからね。ないっすね、うん、まあ、26動くでも使えるし、うん、ね、まあ、友情キャラではあるのでなくてもいいけど、うん、全然やっぱ行った方がいい場面の方が多いとは思う、うん、超スピードにした方がアドがやっぱりだいぶ取れそうなんで、うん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 、いいんじゃないかなと思いますね。あと俺超スピードってんのは、まあ、このコラボのラブライブ、うん、とあれかブレイクとかはあの行ってもいいかも。28でも結局、うん、超スピードにした方が使いやすいから。そうですね、まあ行っちゃっていいんじゃないかな、うんうん、でも行ってる人が多そう。アルセーヌ、アルセーヌはもう行ってやってください。アルセーヌ行ってください。アサトース、アサトースでも今使ってる人は行ってくださいって感じですね。うん、うん、まあスピードもそんなもんかな。やっぱり絶対行きたいのはメタだな俺は。俺メタ行ってないよな。あ、マジで。うん、でも行った方が強いなとは思ってる。うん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 、うん、だから分かる。ゴエモンとかもね、使う人は、うん、俺もやっぱその辺は言ったような気がするな。うん、ガバトロさんも戦型の人使うんですね。まあ、天使は使います。天使ユーザー使います。ボードさんが最近使ってるスピードキャラって何すか。まあメタトロンも性当たりじゃないかなって感じするよな。
モーセの貫通の方とかやってたら強いもんな。これはね、うん、全然殴れる回数変わるからね。これ強いよ、ね。はい。じゃあ何だろうな、あと何だろう、スピードの、うん、なんかバランスが強くなったせいでちょっとスピードは本当にね、うん、本当に使う場面でしか、まあ、ピムスは持ってたら言っていいんじゃないかなと思うけどね。全然召喚違うから、まあ、29の、そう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 、まあ大谷で行くよとかアンフェアでいいよって人も今多いとは思うんですけど、うんうんうん、ピムスは普通にありかなと思いますね。29にしてもだから29以外でも強くなりそうだし、ピムスはこの性能的に。ジャッキン持ってて超マインスリーパーは、うんうんうん、スピード型にしてはやっぱ火力出せるし遅延だしな、そう強いと思うんでピムスは行ってもいいと思いますね。カノンもこれカノンもあれだね、バランスの方もいけるね、うん、だからこっちで行ってみたいな方がいいかもしれない、ね、そっちの方が節約できる、うん、バランスの人の方が困ってるから。そうですね、はい。まああとはアルタイルもまあいいんじゃない、27結構嫌だって人多いから、こいつか、うん、アルタイルありだと思う、うんうんうん、まあ、超スピードの方で雑に動いてもまあ運ゲーできてしまうっていう、これなんか大体反射でプに当たってみたいなことが多いから、うん、超スピはかなり強いですね、うん、アルタイルもあり、やっぱ近畿キャラっすよ。バサラもこっちから行ってばいいね、まあバランスの方が足りてないからね、バサラもそっちやね、はい、な感じです。攻撃型最後、うん、まず絶対行った方がいいやつが一人いますね。アナスタシアね、そうアナスタシアは持ってるアナスタシア全部につけてくださいそれはなくなるかもしれない、まあ、とりあえず行ったら絶対行った方がいいですね、まあ、こっちは確定で、うん、行っていただくのと、まあ、こっちも行った方がいいと思います、はい、いっぱい持ってたら、まあ、2体持ってたら両方つけましょう、うん、俺だって今何体つけてるの、1,2,3,4 体つけてるから、ね、まあやっぱ持ってるアナスタシアに全部つけてるってことでしょ、持ってるアナスタシアにフレンドにもアナスタシア出てない時あるからはいはいはい、はい、こっちの貫通の方がね、うんうん、だから自陣で出さなきゃってなった時にもう攻撃の章は余ってるからつけちゃった、うんうん、いやー正解だと思います。そう、まあ同じ理由で、同じ理由というか、まあこの爆発持ってて自己完結系はいってほしい、うん、まあこいつも絶対っすね、うん、使うなら。ファイルは結構超砲撃じゃないと使用感がかなり変わると思います。持たないよ。で、イグノーかな、はい、これも運極なっててってなったら、なんというかかなりその潰しの効く運悪になるので、うん、うん、まあ、長く使える、はい、って感じだと思います、うん、一番適当に使える、今一番適当に使える運枠だよね。うん、うん、もうね、でもね、どこでも今アナフィアなんだよな。まあねガチでイグノーも、うん、いいかなって最近思ってきたまあアンフェアは長弾もついてるのかな、ね、ちょっとアンフェアが強すぎて別にイグノーいいんじゃないかなっていうレベルになってきちゃってるのダメかな。アンフェアだけいればいいと、そうそうそう、ね、なんか、うんうん、イグノーは結構最近俺は使ってないかな。なるほどなるほど、アンフェアは最強って感じまあそういうことですね。うん、まあしょうがないよね。まあでも、うん、なんだろう、マルチプレイする時とかはやっぱイグノー一体いるとアンフェアの合わせもいいし、うんうんうん、ね、いいかもね。まああの楽ちんよ、イグノーは。まあそうね、雑に強い、うん、何なんだ、何も意識しなくていいっていうのはある、うんうんうん、で、まあいろいろ言いますけれども、俺これ引いたらちょっとつけたいな。まあでもね、うん、まあでもこれはこれもまあ遊びというか、まあ、癖必須ではない癖と思う、うん、でも好きな人多いと思う、あれもね、うん、あとこのハマジも持ってたらつけたい。あら、ハマジ姫&ハマジ、ハマジ、ハマハマ、まあ、友情強いですよね、普通に、うん、あれベネットか、ベネットはガチクソ強いっす、はい、砲撃型も全部行きたくなっちゃうね。うん、うん、それは強いか。まあ、ベネット、カマエル、アナスタシア、うん、エビス、まあエビス、エビス、こっちで振ってあげた方がいいかな、うん、バランスの章が浮くから、うん、なんだろう、最近でもなんか使ってる中で、あ、やっぱニュートンが言っときたいかな、うん、
でもこのクロスウェーブ貫通の人たちは1体持っとくといい、うん、と思う。ランギダンの方もこの後で悪さしてるし、うん、そうだね、うん、こいつはありっすね、うん、ニュートン、モノノケ、リボンアルファ、この辺は結構強いなって思いますね、はい、マルタマナ、マルタマナはまあ多分言ってる人多いと思うけど、うん、まあ言ってるでしょう、うん、リボンアルファとかなんか謎の情報修正食らったからな。でもこの情報修正強いよ、マジで強い、長距離クロスウェーブになったの、うん、ワンパンワーク。あとはモノノケか、これね、これは、あの、もののけはこれか、爆破弾か。うん。まだ損傷法と同じ、ね。そうそうそう。この辺はやっぱ強いと思います。まあ、でも攻撃もなんか必須キャラが結構減った。なんか、うん、そんなに振らなくていいからな。今やっぱり攻撃でその半減しないって言っても、別に半減した超バランス強くねみたいな状況になってたり、うんうん、ならなかったり。みたいな感じになってか、なんかもう友情火力が飽和状態というか、あの、まあ、簡単なところはもう全部アバンするし、難しいところは友情そんな効かないみたいな感じで、うん、そうなんだよ、うん、ちょっとなんかもう友情火力のインフレが行くとこまで行ったというか、もうなんか打ち止めね、今ちょっと、うん、どうしようなみたいな打ち止め感がある感じになってる、うん、マジでアナスタシア、カマエル、うん、ベネット、うん、この3点は核で入れたくて、うん、他はまあまあニュートンか、ニュートン、他なんかいるかな、まあ、俺はめちゃめちゃモッツァレ使ってる。ああ、うん、もうね、モッツァレのところね、うん、アンフェアなんですよ。まあそうだよね、アンフェアもマジモッツァレ並みに強いんであとはウラジョか、まあウラジョはいいね、うん、いたら持って、うん、やるの絶対入れたいから、あとなんかいるかなっていう感じなんだよな。まあアルセージか、まあ、どっちでスピードの方振ってもいいし、あ、マナは行きたいかな、マナマルタは行きたいってかな、マナ、うん、まあ、それ以降は多分ね、このトゥーフォクエリーも強かったんだけど使わなくなっちゃったからね、トゥーフォとかね、そうだね、もうちょっと時代が周りが強くなりすぎて、まあ、こういう砲撃型ってやっぱり結構移り変わっていくものなので、うん、そう、うん、まあ今は本当アナスタシアつけとけばいいと思う、うん、アナカマ、まあ、今言った5、6体いったらもうあとは自由、うん、自由どうぞ、あの好きな趣味な友情キャラに乗ってくださいみたいな感じだと思うけどね、うんうんうん、そうですね、まあ、でも全部持ってたのも前提なんで、うんうん、ちょっと難しいですけど、俺はそんな感じだと思いますね。この辺やっぱバランス以外は結構趣味出せると思う、趣味出せる、だいぶ余裕出てきてる、バランスだけ結構考えなきゃいけないかなって感じは、そうですね、やっぱり今の時代するかな、はい、数が多いだけ、余ってる人少ないからな、そうそう、あとはどこを周回してるとか、うん、そういうのに寄ってくるんで、はい、ちなみにババゾンさんが一番おすすめのやつだね、俺はもうこの世に、分かった、この世に分かった、剣書1枚しかないです、分かった、はい、ババゾンさんの一戦です、はい、石田ウリュウ、いや持ってないです、違う、石田ウリュウ持ってない、俺石田ウリュウめっちゃ使ってるから、ちなみに、まあでも普通に強いもんね、めっちゃ強い、うん、ね、長弾だし、うん、長距離長弾だもんね、長距離長弾、石田ウリュウめっちゃ使ってる、石田ウリュウいいキャラだよ、アビリティもいいし、もう本当にもうこの世に1枚しか戦型の書がありません、はい、誰に使いますか、おばあさん、これはでも、そうなんですよ、構えるかな、今は、うん、構える。アナスタシアかな、まあ俺1枚しかなかったら、うん、アナスタシアっすねそれはそれはアナスタシアっすね、1枚しかなかったら、うん、やっぱちょっと神殿の効率が違いすぎるんで、そうですね、まあアナスタシアは1枚しかなかったら、はい、でもマジ極限すぎてちょっと想像したくないということで、はい、アナスタシアに行ってください、まあ、それは行くでしょうね、うん、うん、いや強い、いやなんかそうだ、ね、強いの増えたな、これバランス以外は本当趣味でいいと思う今、うんうん、もともとまあ戦技解放なんて趣味だからね、趣味だからなんかその自分が周回したいところがちょっとでも楽になるみたいな感じでつけるのがいいような、快適周回のためになんか使うみたいな使い方がまあ割とさっくり使えるんじゃないかなとは、まあそうっすよね、すごいなんか実感できると思うんですけど、すごい、うん、なんかよう分からんけどどこで使うか分からんやつになんかぬるっとつけるよりは絶対そういう方が使うから、うん、
137回も使ってました。すごい使ってる。はい、こういう感じだと思います。まあ、そうですね。参考にしてみてください。ということでね、メンバーディーテ放送になってますんでね、だいたい月末に1回、は、メンバーディーテ放送ありますんで、ご検討いただければと思います。あとショート動画、ショーツ動画再開なんでね、見てください。ということで、ご視聴ありがとうございました。また次回お会いしましょう。バイバイ。